マグロ。寒っ。さっきねちょこちょこ止まったじゃないですか、撮影がね、カメラがね。で内部ステージがいっぱいですって久しぶりに出たんですよ。でなぜかなと思ったら、前に撮ったのがまだ削除してなかったんですよ。で思うにですね、やはり撮ったら撮るだけ貯めたら、中のなんていうんでしょう、ハードディスクがいっぱいになっちゃうんで、SD カードに移行するみたいなんですけど、移行されたら移行されたで編集どうやってやるんだろうかなっていう感じなんですけどね。今までそれちょっと経験してないんでね、よくわかんないんですけど、今ちょっと、前回のやつなんですけども、だいぶ残ってましたんでね、消し忘れで、削除しましたんで、多分大丈夫かと思います。でですね、エビ、エビ、何蒸したやつ、なんだろう、別にエビ好きだから最後じゃなくて、嫌いだから最後じゃなくて、並んでる順に食べてたりです。今ね、雨パラついてます。タープに当たってる音がします。天気予報ですからね。でここ秋谷森林公園の天気予報は一応曇りで、暗くなってから夕刻から晴れるのかなという予報でした。でちょっと黒いじゃなくて黒い雲は若干見受けられますけど、暗くはないです。明るっぽいですね。こういうふうにのねじゃなくてね、ですね、寒いんでダウン着込みました。やっぱり持ってきて正解ですね。寒いです。凍えるほどっていうことじゃなくて、肌寒いって感じですよね。やばちょっと小腹空いちゃって、ラーメンとお寿司で足んなくて話してたらパンが焦げてしまいました。こういう形でもね、直火じゃなくて例のバーベキューシート、なんて言うんでしたっけ、これ敷いてますからね。直火だとねもっとすごいんですけどね、温める程度ですけど、何もなくてもうめえ。というかさっきもちょっとロケーション前駐車場って言いましたけど、丸見え駐車場と道路が
すぐ横ありますから、まあそんなに車飛んないですけどね。まあほとんど通りません。4、5台通ったかな。生活道にもなってるみたいですけど、公園内の道路というか、こっちにブラックありますからね。まあ卵生ですよ。おーってはい、ですね、今、5時54分ですね。もう30分ぐらい、食材の準備してたんですけど、イカと肉と野菜ね、アスパラしかないんですよ。これはちょっと刺身なんですけれども、でパン粉でしょ、卵、小麦粉、これも小麦粉、もうすでにやらかしてます。小麦粉をこぼしてしまいましたね。はい、今日はね、串揚げです。カンカンにね、油の方を入れておきましたんで、それから串揚げに移りたいと思います。今日の恐怖の一つはこれ、倒しそうで怖いです。はい。止まってなかった。はい、油も温まってきたと思いますので、そろそろ始めたいと思います。では、このイカから、これね、なんだろう、もろみそ、なんだろう、なんかにつけてありました。何からいけばいいんだ。女房から連絡来ました。了解です。はい、ですね、卵、小麦粉、パン粉、煮ます。踊ってます。まあ、生で食べられないのかな、どうなんでしょう、ちょっとこの辺よくわかんないですけど、まあ、イカ切ってあるんで爆発しないとは思うんですけどね、まあ、いい色になりましたんでね、あげます。では今度、豚肉ちゃんです。
はい、こんな感じ。これね、エビなんですけど、まだ、冷凍されてますので、自然解凍中です。解凍したらあげます。じゃあまずソースで。では、アスパラ、これも一緒なのかな、一緒なのかなっていうのは、パン粉とかつけるのかな。はい、いきます。でその間にこれ食べる。